どうも、底辺アクアリスト黄昏です。皆さん、明けましておめでとうございます。いや、今年何個か動画出してるじゃんって思った方もいるかもしれませんが、実は今まで出していたのは去年作っていたストック分で、実際に今年に入って制作しだしたのはこの動画が初めてなんです。去年は31日と1日に語るだけの動画を出していたんですが、年末年始は大量にコンテンツが溢れ返って視聴者さんも大変だろうということで自粛しました。というわけで改めまして今年もよろしくお願いします。そんな感じで新年の挨拶もそこそこに早速やっていきたいと思います。今回の動画内容はズバリチャーム福袋開封です。今年は意外と開封動画もあまりなく、皆さんがどんな福袋を購入したのか気になってそわそわしてる状態なんですが、自分は参加させてもらったのでしっかり動画にします。もしかしたらサーバーエラーで買えなかった人が多かったのかもしれませんね。自分もいろいろ欲しいものは逃したんですが、それでも結構買えたので惜しみなく全部紹介していきます。今年の福袋の中身がどうなっているのか気になる方はぜひ最後まで見てやってください。それでは早速届いた箱から紹介していきます。まずはこちら。安定の160サイズ段ボールです。箱の上にデカデカと配送業者に対する注意書きが書かれています。去年はいろいろトラブルがあったんでしょうかね。続いては100サイズくらいの段ボールが2個連なってます。そしてもう一つはエコゴンポーの段ボール。このエコゴンポーに関しては福袋と同じタイミングで届いていますが、実は福袋ではないので、中身はまた今度紹介します。というわけで、今年もクソ重たくてでかい段ボールをいっぱい持ってきてもらい、ヤマトのお兄さんのヘイトを買ったところで中身を見ていきます。まずは160サイズ段ボールから開封。結構広角で撮影しているんですが、部屋が狭いのと箱がでかいので画角に収めるのが難しすぎます。三脚にぶつかりそうでビクビクしながら開けてますが気にしないでください。というわけで最初に出てきたのはこちらのデカめの発泡スチロール。もう一つは100サイズくらいの段ボールです。段ボールの方は福袋参加者ならある程度中身が何かわかるかもしれませんね。それではまず発泡スチロールの方を開封していきます。発泡スチロールということで中には生体か水草が入っているんですが、珍しく回路はありませんでしたね。中の方は重くそ商品名が書いてあってネタバレになるので、早速一つ一つ見ていきたいと思います。まず一つ目に紹介する福袋はこちら。発根済みオリジナル水草ポット5種セット。価格は900円。こちらは一つ一つポットに入っている水草のおまかせ5種セットです。1個あたり180円ということでなかなか格安ですよね。というわけで最初に出てきたのはこちら。ロタラ・ロトンディフォリア・ベトナムハラ。ベトナムハラはおそらくロタラ SP ハラと同じなんですが、こちらはロトンディフォリアと書いているので通常のハラとは違いそうですね。持ってない水草なので一発目から当たりです。見た目は茎が赤く葉が丸っこい印象ですね。水上用なので水中でどんな感じになるのか楽しみな水草です。ポット自体も水草が8本くらい入っててしっかりしているのは素晴らしい。ちなみにこちらは通常300円で販売されているようです。サクサク次も見ていきましょう。続いて出てきたのはこちら。ハイグロフィラトリフロラ。初めて聞く水草ですね。見た目はなんというか食べれそうな感じがします。水上用なんで何とも言えませんが、水中でも葉は大きく成長しそう。ちなみにこちらも通常300円でした。続いて出てきたのはこちら。ロタラ SP パール。こちらも初めて聞くロタラですね。見た目は SP ハラに似てますが、水中ではどんな風に成長するのでしょうか。ちなみにこちらは通常850円で販売されている結構お高めの水草でした。続いて出てきたのはこちら。リムノフィラアロマティカ。
なんか名前は聞いたことありますが、どんな水草かは知りません。葉がギザギザしてて特徴的な感じがします。ちなみにこちらも通常300円。最後はこちら、ウォーターバコパ。こちらは結構メジャーな水草ですね。育成が容易なイメージがありますが、実際はどうなんでしょうか。ちなみにこちらも300円です。というわけで結果は、1個だけ高額な水草があったという感じでした。価格はどうあれ、どれも持っていない水草で嬉しいのは嬉しいんですが、いかんせん癖の強そうなものばかりです。正直レイアウトに使うかどうかは未知数。どれも明確なコンセプトがないと使いづらそうな印象はありますね。ちなみに編集してる時に気づいたんですが、この5種おまかせセット、通常時1000円で販売されてたみたいです。通常時と100円しか変わらないということを知ってしまうと、途端に微妙に感じてしまう気がしないでもないですが、それでもワクワクできたのでよし。というわけで2つ目の福袋に移ります。2つ目はこちら、おまかせ水草詰め合わせパック水上用10種。価格は1500円。こちらはお一人様1パックのみということで結構お得な福袋です。調べてみると通常6種1400円みたいなんで、お一人様1パックも納得できる安さ。ちなみに1つのパックじゃ収まりきらなかったようで、2つの梱包に分けられてます。それではまず1つ目のパックから。結構どっさり入ってますね。まず出てきたのはこちら、パールグラス。こちらは言わずと知れたメジャーな水草ですね。持ってるんで正直いらないんですが、これだけのボリュームが入ってるのは素直にお得だと思います。続いてはこちら、ロタラ SP ニーラギリ。こちらも初めて聞くロタラですね。改めてロタラの種類の多さを感じます。続いてはこちら、レッドミリオフィラム。これは割とメジャーなやつですね。ミリオフィラムマトグロス先生の赤バージョンみたいな感じでしょうか。続いてはこちら、フロスコパースカンデンス。全く見たことも聞いたこともありません。水上用なんでよくわかりませんが、水中でも葉はでかそうですね。最後はこちら、イエローバコパフ入り。こちらは先ほどのウォーターバコパのイエロー版で、なおかつフ入りのようです。具がどういった感じで入るのかは謎ですが、見た感じは葉脈に沿って入りそうですね。というわけで1パック目はこんな感じでした。なかなかのボリュームで満足感ありますね。1種類10本は入っているのでお試しには十分な量です。続いて2パック目を見ていきます。なんかパッと見ただけで先ほどよりも極物感が強いですね。まず出てきたのはこちら、南米水運べ。最初パールグラスが被ったのかと思ったんですが、違う種類のようです。というか量が半端ないですね。ポットか何かで管理されていたのか、根が下にびっしりついています。先ほどのパールグラスとは比にならないくらいの量でビビりました。今まで出てきた水草の中では一番レイアウトに使えそうな水草の印象があります。続いてはこちら、ロタラ SP アンナミカ。なんか白って200色あんねんって言い出しそうな名前ですが、もちろん初めての水草です。ロタラ系は割とレイアウトでも使えるのでいいですね。ただどれがどのロタラかごちゃごちゃになりそうなんで対応は難しそう。続いてはこちら、コブラグラス。自分の知ってるコブラグラスよりも圧倒的に長いですね。これは前傾層というより中傾層に使えそうな感じです。続いてはこちら、コウホネ。なんかいきなりビオトープ感強めの水草が出てきましたね。しっかりとした茎が特徴的で、個人的には全く使える気がしません。水上に出すレイアウトができる方ならいい感じに配置できるかも。自分には持て余す代物でした。最後はこちら、アマゾンチドメグサ。これはメジャーどころもメジャーどころですね。よく聞く名前の水草ですが初めて見ました。調べてみると水質浄化作用が半端ないらしく、水面に浮かせておくだけでもいいみたいです。立ち上げ初期のろ過要因として使えそうですね。ただあまりにも葉がでかいのでレイアウトに使うのは不向きな印象。
というわけで2パック10種類すべて見ていきましたが、なかなかの量と種類でした。まさかの持ってる水草がパールグラスだけということで、個人的には嬉しかったです。ただ甲骨はちょっと癖強すぎていらなかったかも。まあそれも含めてお任せ水草は楽しいですね。ちなみに水上用特有の害虫もいましたので、皆さんは購入するときは気をつけましょう。マムシは寒さで死んでましたが、クモはまだ若干生きてました。というわけで続いての福袋を見ていきます。先ほどの水草だけでも相当なボリュームでしたが、まだまだあります。出てきたのはこちら、グロッソスティグマホワイト。価格は4500円。いろいろ話したいことはあるんですが、まず最初に言いたいのは、こんなに綺麗にひっくり返ることあるってところです。組織培養は発送中に培地がぐしゃぐしゃになったりすることはよくあるんですが、こんな感じで天地が綺麗に逆さになっているのは初体験です。さすがに高額な水草なので肝を冷やしましたね。ただ実際に中を見てみると結構状態は良さそうで安心しました。実はこのグロッソスティグマホワイト、前々から欲しくて狙っていたので、今年の福袋に出たのは嬉しかったです。正直1カップ4500円はえぐいですが、この水草を使ってレイアウトできたらそれはそれで楽しそうということで、この機会に変えてよかったです。ちなみに成長の仕方は通常のグロッソスティグマと同じようですが、若干繊細なところがあり育成は難しいとのこと。情報自体が少ないのもありますが、このグロッソスティグマホワイトが絨毯になっている姿は見たことがないので、ぜひ挑戦してみたいですね。その時はまた動画にするので、ぜひ見てやってください。それでは続いての福袋に移ります。それがこちら。おまかせブセファランドラ水上用3種。価格は3500円。これは一番気になっていた福袋ですごく楽しみです。まず出てきたのはこちら。ブセファランドラグリーンジェイド。初めて聞く名前ですが、葉も大きくなかなかかっこいいですね。いろいろ調べたんですが、チャームで売ってないどころか一つも検索にヒットしませんでした。この手のブセはインボイスなのかどうかとかよくわからないので、正直あまり種類に固執する必要はないのかもしれませんね。それでもこれだけ立派なら当たりな気がします。続いてはこちら、ブセファランドラチェリッシュ。こちらはクナガンのように葉が黒いブセですね。葉もウェーブがかってて自分好みの感じで最高です。大きさもそこそこなんで増やしていきたいところ。最後はこちら、ブセファランドラボヤンミニナロー。こちらは小型のブセですね。ボヤンは聞いたことありますが、ミニナローは聞いたことがありませんでした。先ほどの2つとは違い、名前の通り小さく、ナローとつく水草にはよくある葉が細長い形をしています。ちなみに小さい種類だからか、こちらは2株入ってました。正直でかさはそこまで求めてないので、2株入ってたのは単純にお得感ありますね。というわけで、初のブセガチャはなかなかいい感じのブセが手に入りました。そんな感じでようやく水草の福袋が全て終了したので、続いては残りの箱に入っている福袋も開封していきます。すでに台本の文字数が結構なことになっているので、できるだけすっきりまとめたいところです。それではまず1箱目の福袋から開封していきます。というわけで出てきたのはこちら。形状おまかせ風山石 10kg。価格は2023円。こちらは毎年恒例の超お得福袋ですね。通常5000円以上する風山石 10kg が驚異の2000円ということで、福袋で買わないともったいないレベルです。今まで何度も石ガチャはしてきましたが、だいたい 10kg 3000円台のものしか買ってないので、風山石はあまりないんですよね。これで風山石での石組みレイアウトができそうです。ちなみに風山石は石の中ではスタンダードというか、特筆すべき質感はあまりないんですが、逆にそれが自然な感じがして好きです。水質に影響を与える度合いはわかりませんが、流木と組み合わせたりとレイアウトの幅も広がるのでおすすめの石です。今見てもらってる通り、今回は結構小さめの石が多いですね。全体的に色もまとまってていい感じ。
こうやって見るとどこにでも落ちてそうな石に見えますが、これがまた絶妙に違うんですよね。こればっかりは実物を見ないとわからないんですが、いつかこの石でがっつりレイアウトを組みたいと思わせる感じの石です。中には中サイズの石も多く入っていました。最後に一番大きいサイズの風山石がこちら。質感も良く割と好みの石で嬉しいです。というわけで中身は小13個、中8個、大1個の合計22個でした。風山石は結構重く、あまり個数が入っていないことが多いんですが、今回は20個以上ということで、大きさのバランスも良く、とても満足いく結果となりました。というわけで今回の風山石ガチャは星5中星5です。風山石が2000円で手に入ったというのもありますが、やはり小サイズと中サイズがいい塩梅で入っていたのが素晴らしかったです。また、色合いも極端に違うものがなく、組み合わせやすそうなのが素晴らしいですね。続いては残り2つの箱を開封していきます。箱の大きさを見てお分かりかと思いますが、こちらも先ほど同様レイアウト石が入っています。何が出てくるかは見てのお楽しみです。それでは早速1つ目を開封していきます。出てきたのはこちら。形状お任せ牧化石 10kg。価格は1980円。こちらは1980円で売られていたレイアウト石の中の一つです。他には陽化石と白龍石、基板石が 10kg 1980円だったんですが、陽化石の方は完全に乗り遅れて買えず、白龍石の方は買うか迷ったんですが、以前 10kg 買って比較したところ、集めまくっている青化石とは若干違う質感だったので購入を見送り、今回は去年 5kg で1980円だった牧化石が 10kg 1980円だったので、そちらをチョイスした形です。牧化石って結構メジャーな石で、皆さんレイアウトで使用されたことがあると思うんですが、合計 100kg 以上の石を持っているにもかかわらず、自分は一つも持ってませんでした。正直気にはなっていたんですが、レイアウトが難しそうで購入に踏み切れなかったんですよね。ただ今回は破格の値段だったので買っちゃいました。イメージ的にはもっとカット部分がまっすぐだと思っていたんですが、割とゴツゴツしているやつもあって思った以上にかっこいいです。色合いは陽化石よりも若干おとなしめの濃い橙色といった感じで、山岳レイアウトにはもってこいない石ですね。自分の記憶が正しければそこまで水質にも影響があるわけではないので、大量に使ってもなんとかなりそう。今回の中身は中サイズもしっかり入ってますね。最後に出てきた一番でかい石はこちら。マジででかいです。これくらいだったら60センチ規格でも親石として使えそうです。というわけで中身は小8個、中7個、大1個の合計16個でした。意外とずっしりしてて風山石よりも数は少ないですが、大きさは結構ばらけてて良かったと思います。というわけで今回の牧化石ガチャは星5中星3です。サイズに関しては申し分なかったんですが、肝心の親石サイズの石が牧化石感があまりなかったのでこの評価となりました。それでは最後の福袋に移っていきます。先ほどと同じサイズの段ボールですね。というわけで出てきたのはこちら。形状お任せ牧化石 10kg。先ほどと同じ石ですね。正直これを買う時の迷いはなく、お一人様2個という時点で2個買うのは決めてました。今回の牧化石も小サイズが結構入ってますね。珍しく小の中にもっと小さい極小サイズもありました。先ほど同様中サイズもまんべんなく入ってる印象です。最後に出てきた一番大きい石はこちら。すごく斜めにカットされてて何とも言えませんが、こっちの岩肌が好きですね。というわけで中身は小9個、中5個、大1個の合計15個でした。先ほどのガチャより1個だけ少ないですが、まあ大体同じ感じですね。というわけで今回の牧化石ガチャは星5中星3です。先ほどと似てたので同じくらいの評価です。ただ、初めて牧化石を手にしてみて、思った以上に使いやすそうな石だったので、これからのレイアウトに使いたいとめっちゃ思いましたね。20kgあれば60センチでもレイアウトできると思うので楽しみです。
というわけでいかがだったでしょうか。なかなかの長尺動画になって申し訳ないのですが、今年の福袋はこんな感じの結果でした。ちなみに合計金額は 16,383 円。めちゃくちゃ買ったかと言われれば何とも言えないラインの金額ですね。欲しいものが全部買えてれば2万超えだったんですが、逆にこれくらいに収められてよかったかもしれません。来年も懲りずに参加する予定なので楽しみにしててください。来年こそはスムーズな開催がされるよう期待せずに待ってます。というわけで今回はここまで。Twitter と Instagram をやっておりますのでそちらも見ていただけると嬉しいです。それではご視聴ありがとうございました。